はい、皆さんおはようございます。おはようございますじゃなくてもおはようございます。暗いうちから来ようと思ったけど懐中電灯が壊れてしょげてるゲイカちゃんケイチです。今日は釣れるか釣れないかわからないけどルアーとエギやっていこうと思います。ベッタベタなんだけど ここ以外は風ビュービューなんですよね。どうなるかわからんけどやってみよう。いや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 とさ、帽子も忘れてよ。髪の毛少し最近伸びてっからよ。帽子忘れたらもううんこ垂れだよ。よし、やっていこう。もう完全出遅れなんだよね。お、一投目。はい、反応ありやすせん。重たいかな、これが。ワムちゃん、またなんか来た、なんか来たぞ。なんだこれ。まあそうなるわな。ありがとう、ありがとう。あ、ごめん。荒株か。荒株。ありがとう。荒株じゃないのよね。俺が釣りたいのは。おいしょー。お、なんか引くぞ。おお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 おじさん。おじさんが釣れた。おじさんが釣れた。いいね、おじさん。30センチは超えとるわ。ナイスおじさん。ちょっとおじさん持って帰ろう。俺っていいよ。おじさん持って帰ります。今日は記念すべき日、おじさん記念日にしよう。それは何ですか。よし、おじさんが釣れるとは思えたな。
何ですか。はい、アラカブちゃん、アラカブちゃん、グーノスケ、いいね、ありがとう。先がないよ。さっきのはなんかゴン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 来たよ。やっぱりフグだな。終わった。俺の人生 G エンド。じゃあこれだけいただいて帰ろう。よし、さよなら。これ YouTube にあげよう。はい、帰ってきました。さあ、釣れた魚は、しゅりさん、これ何ですか。ゴジラ。これはあれだよ、海鯉とかいう。モンジさん、モンちゃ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 んが釣れたのね。モンちゃんを調理する、ムニエルに、ムニエルにしていこうと思います。おじさんのムニエル、おじさん。さあ、この魚の鱗はちょっとでかいので、でかいので落としにくいと思いきや落としやすいのでございます。内臓を出しましょう。さあ、海ごい、おじさん、おじさん、名前何だったかな。姫何ちゃらです。姫くん。あ、そうなんだよね。この魚さ、夏場によく釣れるみたいね。なんでかって言ったら、もう卵持ってるから。やば、産卵期。触っていい卵。おいしそう。これを3枚におろします。うまっ。つまんねえこと言うな、しおり。美味しいんだよ、本当。
どうしようわよ。だけどちっちゃいからウニョルにしますよ。しおりさん、どっちがいい？この魚のね、皮からさ、赤いなんかさ、ね、色が出てくるんだよね。これ魚拭いたらさ、ちょっと皮から赤い何かが出る。さあ、クマちゃん持ってます。さあ、小麦粉を振ろう。あ山盛りになっちった。どんばい。山盛りにやっちゃった。今回は、本当はオリーブオイル使いたかったけど、オリーブオイルが切れとりますので、サラダ油で、やっちゃいます。パンパンパンして、あー皮から皮からパンパンパン。おじさんがおじさんを上手に焼けますかね。焼けない。さあ、ひっくり返していいかな。さあ、そしたらば。
バター入れます。香り付け、そして醤油をかけて火を強くします。かけすぎでしょ。ちょっと焦げ目をつけて完成のはず。できた上手にできたのかな。かなよし、はい、お父ちゃんが釣ってきたお魚、おじさんを焼きました。おじちゃんを焼きました。とりあえずムニエル作りました。さあ、上手にできたかな。食べてみてください。はい、どうぞ。はっさあ食べて。いただきますわ。バター醤油風味です。そっちなんか持てない。美味しくない？あんま美味しくないな。めっちゃ美味しいんだ。マジで、なんか変な味がする。なんか癖があるわ、これ。あ、これ食うね。完食。いまいち、お父ちゃんいまいちだった。いや、しーちゃん美味しかった。大使は美味しく食べた。お父ちゃんはあんまり美味しくなかった。なんだろうな。料理の仕方かな。いや、でもちょっと癖があったもんな。多分刺身が美味しかったのかもしれない。皮に癖があったのかな。今の時期がそうなのかもしれない。ちょっと今度は皮、これね、美味しい魚なのよね。おんじさんって、おんじさんって美味しい魚なの。裏飯よ。よし、それじゃあ生命をいただきましたので、ちゃんとごちそうさまをしましょうか。もうしようよ。いくぞ、せーの、ぷにぷに、ごちそうさまさまでした。言ってたぞ。いくぞ、もう一回、せーの、ぷにぷに、ごちそうさまでした。Take care of your soul.